つれつれなるままに学びを楽しく僕ザキャットです。本日はこちらね、15x プラスx2 乗プラス 15x プラス56、こちらをですね、因数分解していきたい。こんな感じですね。さあ、因数分解していきます。どうやって解いたら良いでしょうかと。因数分解、これ掛け算の形に直すことですね。要は、掛け算、ね、何かかける何かでこの形を表していきたい。で、展開の問題をね、たくさん解いてきた人たちであればですね、今回の答えが、なんかこんな感じになるだろうな。ね、ここまではちょっとね、想像できるようにしていきたいところですね。ね、これ展開し、こんな形のものを展開したらこんな形になるよねと。ここを押さえたいですね。さて、じゃあね、これが抑えられたとするならば、ここから先どうやって解いていったらよいかなというところです。はい、これね、要は展開して元に戻る、ね、形を作ればよいということですので、展開。展開して元に戻れば成功ということになりますので、気楽に行きましょう。適当にいろいろ代入してみるといいかなと思います。そうですね。例えば、なんかわかんないけど、例えば4と3とか、どうですか？はい、これね、4と3の時に展開してみましょう。はい、これね、展開してみると4、x×x で x2 乗。ね、これね、展開するときね、こう一個一個かけていくと良いですよと。x×3 は、プラス 3x。4×x は4x。4×3 は資産12。で、こんな風に展開できます。そしてここ 3x と 4x 計算できますね。x2 乗足す、ね、3x 足す 4x は、3足す4が7ですから、7x 足す12とこんな風に展開できます。こんな風に展開できたんですが、残念ながら今回ね、この形だと残念ながら15と56出てきてくれませんでした。じゃあ一体どんな数だったら良いのでしょうか。ね、ここの2箇所何が入ればいいのでしょうか。ね、どこに注目しましょうか。例えばここの12になりましたね。4と3だと12になります。なんでか。4×3 が12だったからです。で今回、56にしていきたい。ね、56になる数、パッと思い浮かびますか？かけて56になる数字。そうね。例えば7と8があります。ね、7、8、56。やっぱ九九でね、思い浮かべばね、これが最初に思いつくかなと。8、7でもいいですよ。どっちでもいいんですけど、これ計算してみると展開してみましょう。x×x は、そう、x2 乗。x×8 は、プラス 8x。7×x は 7x。7×8 は56。7、8、56ですね。で、8x と 7x 計算できますよねと。計算してみると、はい、ここ 15x 足す56と、こんな風に、計算することができるわけです。こうやってね、展開してみるとね、あら、15と15も揃ってくれた。ね、56も揃ってくれた。ね、答えはこれだったということになりますので、今回の答えは、x プラス7、x プラス8になりますよっていうことがね、こう展開してみたり、いろいろとね、いろいろね、当てはめながら計算してみると答えが出てくるよということになりそうですね。はい、この15ってどうして15になったんでしょうね。7と8だと真ん中15になってくれました。ここはね、7×8 で56。いいんですけど、ここはっていうと、8たす7。ね、足して15にね、8たす7。ここの2箇所足すとちょうどここになってくれればいいんだなっていうところも見えてくるかなと思います。さあ、それでは今度はこちらの問題解いていきましょう。さあ、今度は x2 乗足す 6x 足す9解いていきたいと思います。さあ、これどうやって解いていったら良いでしょうか。x2 乗足す 6x 足す9。こちらを計算するにあたりまして、どんなことができるのか。ね、やっぱりね、これもね、同じなんですよ。なんとなくですが、答えの形が、ね、答えの形をね、想像してみれば、x、ね、x、ね、こんな形になるだろうってことが予想できます。x×x は x2 乗で、ここかけるここが、ね、9になってくれたらいいな。かけて9になるものってなんかないかなって言った時に、九九の中探してみると、例えばね、人によっていろいろ思いつくもの違うと思いますが、ね、1と9なんてのがありますね。計算してみましょう。展開してみると、x×x は x2 乗。x×9 は9x。1×x は
1×9 は9と、こんな風に展開できまして、で、9x と x 計算できますね。9x と x が全部で10個ありますから、10x 足す9と。残念ながらここね、6と10でね、ずれちゃいましたね。なんでだろう。そうだった。ここね、足して15になるものをこっちで求めたんだったら、こっちもね、足して6になるものを求めなきゃいけないなと。ね、かけて9足して6になるものを探してみると、そうですね。3×3 ね、3、2つだったらば、ね、これ展開してみれば、x の2乗、ね、x×3 で 3x、3×x ね、ここ3足す3が6になってくれそう。3×3 は9になる。x2 乗足す 6x 足す9。ね、こんな風に展開できるわけですね。こんな感じで計算することができます。ということで、これね、今回の答えは、x 足す3、x 足す3だったなということに、なるわけですね。しかし、ここで終わってもいいんですが、ちょっとこの形ね、せっかく同じものが2個続いているので、ね、x×x は x2 乗でした。ね、ここの間に省略されてる記号は何でしたっけ？そう、かけるですよね。同じものを2回かける x 足す3かける x 足す3。これをね、計算すると、x 足す3が2回かかっております。x 足す3の2乗と、こんな風に計算もできるというわけですね。なので、こちら因数分解するとこの形になります。はい、ここまでご視聴いただきましてありがとうございます。チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。また別の動画でお会いいたしましょう。それでは失礼いたします。